せーの、ゴーダとジョーです。僕たち3人がアウトに出演させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。改めて自己紹介させていただきます。はい、キリヒトの特攻隊長長島圭吾を演じさせてもらいました矢野翔翔です。はい、キリヒトの新隊長目黒修也を演じさせていただきました大平翔生です。キリヒトの期待のルーキー沢村亮を演じさせていただきました金城スカイです。よろしくお願いします。お願いします。僕は目黒修也を演じさせていただいたんですけど、まず僕格闘技自体やったことないんですよ。だからもうその基本動作から先生から教えていただいて、一緒にやったね。そうだって3人で練習してたんですけど、めっちゃ恥ずかしかった最初なんでよ、全然できなくて僕はですね、まあ、あの稽古なんですけど、はい、武術の達人らしくて、はい、あのなんといっても僕刀の練習が本当にきつくて、やってたね。やっぱね、重いのよ、重い、一応。だからその振り方とか、そのやったことないから、そういうのちょっと教えてもらったんですけど、大変でしたね。難しいよね、自分のこの手とか体じゃなくて、そう、物を操るって、間合いとか、で、それで相手を倒さないといけない。そうだね。最初の方はちょっとビビりながら、こう、優しく。いや、ああ、そう。やってたけど、もう来てください。本番の時バッチリ本番はね、やらせていただきました。はい、それ迫力のシーン。はい、しかも僕、沢村はですね、まああの品川さん、まあ、前回のそのドロップという作品でも配信させていただいてた、いただいてるんで、もうバッて会った時にスパイクは大丈夫ってなんか言ってたもんな。そう、でもでもこれびっくりしたのが、あの本番の時にみんなやっぱそのカット撮りなよ、こう、ね、場面場面に合わせて、はいはい、俺だけ一発撮りのシーンがあって、うわそれしかも急遽急遽今そのアクションの監督とちょっと考えてみたいに言って、考えて、これ今からできるみたいに言われて、で俺がえぇ、ー、ってなって、でも沢村やからできますって言ったら、よしスカイ君ならできると思ってやろうかみたいな、時間内になんかああやってみたいなって言った。でもなんか本当に僕も前作とはまた違うキャラクターを演じさせていただいて、そうね、なんか同じメンバーなんですけど一応先輩っていう、あ、そうそう、僕が一番役的に後輩っていう立ち位置で、なんか結構後輩について僕がキーになってくるので、なんかその辺のこういう演じ方であったりとか距離感っていうのがすごく難しかったんですけど、なんかいい経験になるかなって思います。俺がちょっとなんか違和感めっちゃ感じたのは、まあその役的には後輩じゃん、はい、でも同い年でしょ、なんかその、目黒さんみたいな、あスカイがその、小生に対してなんか、エイスみたいなやってるのがめっちゃおもろくて、あそうだ、同い年やんだって、同い年だからなんか、うわ、なんか変な感じとか思いながら、まあ、これね、ありますよ、まあ、え、でも、ほんまに普通に僕、2人っていいですか、あの、警護に関しては、あの、対抗する爆破官の、まあ、幹部の一人と対戦するシーンがあるんですけど、そのシーンの、ね、そうね、バンバンバンって連続したシーンがあれやばい、マジで。あれマジで。あそこほんまに怖いですね。あれだってもう一発でしょ。ちょっとかそったもん。うわぁ、怖い。そのシーンほんまに見てほしい。ほんまに。あと、目黒は、あの、俺とのね、シーンがある。あー、あれ、あれよかった。そう、あれうちにでしょ。あれよかった。あれ、そう、監督がこれ使おうみたいな。あ、そうなんだ。めちゃくちゃよかったな。あれも急に決まったんやつ。急に決まった。でも映像見た感じ、うわっ、なった。めっちゃなんか痺れた、かっこよかったね。なったね、あれ。かな。僕は基本ボクサースタイルで、この動きめっちゃ、あーね、長さんが見てくれて、この動きをめっちゃ入れてるのと、めっちゃ殴ってます。最初めっちゃ人に当てるの怖かったんですよ。そうね。わかる。当てないと、OK ならないんですよ。確かに、見えないから。見えないから。ちゃんと実際に伝わらなくて、だからちゃんとやったりしてるんです。すごい注目してます。確かに。普段見れない。翔生が見れる。与那城翔はですね、あの、お腹がすぐと気性が悪くなって、これアウトです。確かにもう自分でも抑えきれないでしょ。無理です、もう。確かに。あの、な、あらかたのことは別にやっつかないですけど、全然ね、確かに翔君も全然怒ったりもあんまりしちゃって、ただね、本当にお腹がすぐとマジで変わります。冬眠前の熊や。11月の公開をぜひお楽しみにお待ちください。以上、J1 でした。バイバーイ。お前らアウト。もう一度言ってみる。俺らに喧嘩売ってる。